はい。今日は2022年5月15日。ゴールデンウィークが終わり、通常の出勤体系に戻り、1週間が経ちましたと。さて、今日は新しく一つゲームを購入しまして、それを早速プレイしてみました。スクウェア・エニックスが発売した新作アドベンチャーソフト、春ゆきてレトロチカというゲームですね。こちらの方を、一応先週の木曜日発売。だから何日だっけ ?12日木曜日に発売された新作のソフトですね。で、こちらを、まあ、発売日に買おうかなと思ったんですけど、近所のゲームソフトを扱っている電気屋が、まあ、なんでか知らんけど、これを取り扱ってないのか、それとも入荷数が少なかったのか、売ってませんで。で、じゃあしゃあないなということで、スクエニの e ストアで、まあ、予約じゃないな。一応、発売日に注文をしたという形で購入をしてみました。木曜日に注文して、で、届いたのが土曜日でしたね。で、早速、どっぷりとプレイをしてみました。春ゆきてレトロチカ。まあ、こちらは実写によるドラマの、まあ、推理するアドベンチャーゲームですと。本当にもう、プレイを開始して早速、こう、ドラマがもう流れ始めますと。いわゆるもう2時間ドラマ、サスペンス系の2時間ドラマが始まっていくイメージですね。それで、まあ最初の10分20分で、とりあえず登場人物、主人公というかプレイヤーが操作することになる主人公はミステリー小説の作家さんであるよというその方が出てきて、で、その人の身の回りで発生した謎を解いていくというスタイルのゲームですね。その主人公の名前が何だっけ？名前覚えるの苦手なんだよな。主人公はミステリー小説家の鏡遥ですかね。うん。あとはサポートする、まあ、いわゆるホームズに対するワトソン役の男性が一人。それが、しじま英二という登場人物ですね。その2名が、中心となってストーリーは進んでいくのですが、しじま英二という方が家の方で100年に1回行われるという儀式、それがあるんだよということで、そこにしじま家、主人公のミステリー作家である、ミステリー小説家である遥かを連れて、まあ、その担当編集も連れて、家に行くことになりますと。で、そこで桜参りという儀式が行われているんですが、その儀式の、まあ、桜の木の下に白骨死体が埋まっていたというところから、物語は、謎はスタートしていきます。この儀式にはどうやら秘密があるようで、時軸の架空のこの実だったかなという、まあ木の実ですね。要はそれが、秘密の果実がこの家に代々伝えられており、これを食べると不老になる、老いることがない、そういう果実が登場してきます。この果実は一体何なのか、本物なのか、そして桜の木の下から出てきた白骨死体とは一体誰なのか。100年に1回だけ行われるという桜参り、その儀式とは一体何なのか。そしてそれを執り行うしじま家、しじま家とは一体どんな家なのか、といったところを謎を解いていくというのがこのゲームの主となっています。最初はチュートリアル的な感じで、現代2022年の、話が進み、
そして志島家においてある古い小説を見つけ出します。その小説は100年前に志島家の方が書いた小説で、それは実話なのではないかというところで、主人公であるはるか、ミステリー小説作家のはるかは小説を読んでいきます。で、その小説を読んでいくその映像がはるかのイメージ映像としてドラマとして展開されていく。そしてプレイヤーはその再現ドラマを見て、まあ、ところどころに登場する選択肢を選びながら、ただその選択肢で大きく流れが変わることはなく、状況を説明する説明パートとその中で発生した謎、それを解いていく推理パートというふうな形でゲームは展開していきます。100年にわたる物語、現代における登場人物が100年前の金役というか、はるかがイメージしているということなので、直近で見聞きした近しい人たちが100年前の登場人物に割り当たったかのように物語は進んでいきます。まあ大体そうですね、章仕立てになっていて、第一章第二章という形ですね。で、第一章がその100年前の物語で、第一章のタイトルがうろつくミイラ、舞台は1922年の春、東京の某所で行われている個人売買会というのが、まあ、あって、そこに主人公、違うな、その小説の書き手である志島よしのだったかな、それがその視点で物語は進んでいきます。その売買会では不老不死にまつわる曰くのついた品物をみんなで持ち寄り、それをまあ競売ですね、購入するというふうなストーリーが進んでいき、その中で個人売買会に参加したい一人の方が亡くなってしまうという事件が発生します。一体誰が殺したのか、それを状況から推理して犯人が誰であるというのを、まあ、言い当てるという、そういったアドベンチャーゲームですね。だいたいその第一章が2時間くらいでクリアできる感じですね。なんでもう本当にドラマを見ている、2時間もののサスペンスドラマを見ている感じで話は進んでいくんですけれども、で最初の第一章とかも集中して見ていて、ああなるほどねと、だいたいこういう道筋でしょっていうので、まあ選択肢推理をしていって、その後の、解決パートみたいなところで自分が推理したものに近い選択肢を選んでいくことで解決編のストーリーが進んでいくという流れなんですけれども、まあ、ちょっと自分が思っていた犯人と若干ズレがあったみたいで、途中まではサクサクと言ったんですが、最後の誰が犯人だというところであれっていうことはあったりしました。まあ簡単には解けないぞというのがそこで分かりつつ、ただゲームオーバーになるっていうのは、まあ選択肢を間違えた瞬間一応ゲームオーバーにはなるんですが、すぐに再開することができて、で再開するとその間違えた選択肢からリスタートということなので、まあぶっちゃけ何もわかんねえやっていう状態でも、総当たりで選択肢を選んでいけばいつかはクリアできるよというものではあるようです。で第一章がその100年前の物語で、そこから第二章は現代に戻り2022年の話、そこでまた事件が起こり、その事件の犯人は誰だというふうな形で進んでいきます。で第三章は今度は50年前が舞台となって、その中の登場人物の一人となって解決していく、まあ、その登場人物というのがやはりまたその文章として残したその人の視点で進んでいくといったものにはなるんですが、またそこでの役者さんは、その小説を読んでるはるかがイメージするので、また身近な人たちが置き換わって、と
というふうな形で進んでいくものですね。で、第1章第2章っていうのは集中してやってたんですけれども、第3章になったところでもうちょっと集中力が切れてしまって、まあ、大体こう2時間2時間だから、その時点で4時間くらいプレイしていたんですが、そこでもうああダメだこりゃって思って、でまあうとうとしながら第3章進めてたんですけども、まあ第1章第2章両方ともそれなりに、まあ1箇所2箇所間違え選択肢を間違えてしまうってことはあったんですけど、大体イメージした通りに話は進められたんで、もう第3章も、ドラマパート見なくても推理パートと選択肢だけ見りゃ何とでもなんじゃないのっていう、まあ油断甘えもあったんですけれど、なんでもう本当にもうドラマパート出題パートはほぼもう寝てた感じで、時々はって目が覚めて、そうすると選択肢で止まってたんで、おおいかんいかんというので、なんかよくわからんがまあ進めるかえいっていう形で進めていったら、まあものの見事にこう推理パートで何言ってんのかさっぱりわかんないし、解決パートの選択肢もなんでこんな選択肢が出てきてんだみたいな感じで、本当にさっぱりわかんなかったんで、あこりゃいかんなと、ちゃんと見なければわからんというのがそこで改めて思い、4章からはちょっと気合を入れ直してやって進めていってみましたけれども、まあそんなこんなで、まあ土曜日曜の2日間かけてプレイして、一応最後までたどり着いたというところで、ああここであそこ、ああそれなっていうふうな、まあ最後の気づきとかいうのが前編を通して最後に紐づいていくという、まあちょっとしたこうあのさりげないワンシーンはこの布石だったのかみたいな、こう見事なフラグ回収をされたという感じで、まあプレイしてみて悔いなしという感じの内容ではありました。ぜひ一度プレイしてみることを、アドベンチャーゲームが好きな方にはぜひプレイしてみてほしいと思える、そんなゲームでしたといったところで、なんかふわっとしたゲーム紹介でしたけど、この辺で終わります。お疲れ様でした。